これはそこだけで決められないな、はいはいはい、っていうのはこれ一橋って学部の違いだけじゃなくて大学変える場合でも同じなんですよ。だから例えばそのねセンター試験ちょっとミスっちゃったからじゃあ大学をちょっと切り替えて武田塾チャンネル。やっぱ本当にやっぱ直前期じゃないですか。直前期ですね。センター試験も間近で、はいね、一般入試だってもうね、はい、早いとこだったら1ヶ月切っちゃってますよ。もう本当ですね。もう、うん、本当にクリスマスに戻りたい。大して戻ってないね。大して戻ってないそうですね。直前期のおかげですね、うん、僕が伸びたのは。だからねまだまだ諦めずに、はい、まあ、その中でねもし困ったことあれば相談してもらえればということで、そんな受験生の悩みに答えるこの番組は受験相談 SOS。青井先生、はい、今回の質問ですか。今回の質問はですね、うん、一橋大学志望ですと。センターの結果報告します、うん、英語188、うんうん、数学166、うん、国語168、うん、世界史97、うんうん、地理83、うん、理科基礎2つで91でしたと。いいですね、うん、はい。これを受けて理科基礎が結構できてたので出願を小学部から社会学部に変えるかどうか迷っていますと、うんうんうん、どちらがいいでしょうかという質問が来てます。なるほどね。うーん、ね、これはそこだけで決められないな。はいはい、っていうのはこれ一橋ってまあ、センターも二次も配点が学部で変わるんですよ。はい、でその小から社会に変えるってことは、まあ二次で特に影響を受けるのは社会と数学なんですけど、この辺りの配点が変わってくるんですね。だからこの点数がもし今取れてるっていう状況だとしたら、はい、センターは少なくとも他の受験生と比べて不利な状況ではないっていう話だと思うんですよ、はい、だからセンターだけで言ったらどっちでも多分勝負にはなると思うんですね。はい、となると次に問題になってくるのがその2次の配点の中で2次がどれだけそれぞれの科目取れるのっていう、そうですね、話トータルの点数自体も変わるし配点も変わるからその中でその両方で例えばその前科目問題は基本的に同じなわけだから解いてみてトータルの点数をそれぞれ その学部で計算してみる。なるほど。でトータルの点数高いのどっちなのみたいな、それだったらシンプルですね考え方が、一回解いてみてでシミュレーションしてみて取れる方に行くっていうところですかね。そう、うん、だからこれは別にその学部の違いだけじゃなくて大学変える場合でも同じなんですよ。だから例えばその、ね、センター試験ちょっとミスっちゃったからじゃあ大学をちょっと切り替えて他の大学にしましたって仮にやるとするじゃないですか、はい、そうするとですね例えばその学校がセンターの配点が高くて2次の配点が割と低くてでその2次の科目が実はあんま自分は取れなかったみたいな可能性があったりするとトータルの点数もともとのところが高かったんじゃないのってことが出てくるわけですよ。なるほど、うん、なのでその2次で何点取れるのかを込みでトータルで何点なのかって計算が必要ってことです、ね、そう。だから結局この情報だけだとセンターの配点が高い方がいいんじゃないのって話にはなるんだけど、でも2次の点数で実際取れてるものを合計してみたら科目の点数差があるから、あれこの点数だったら変えない方が良かったんじゃないのみたいな風になる可能性があると思うんで、その両方のデータちゃんと見て正確なリアルな自分の取れる点数見てどっちが可能性高いのかで最終的に考えていくといいのかなっていうふうに思いますね。はい、わかりました。なのでそういった形でちょっと一回シミュレーションしてみましょう。はい、はい、今回の質問は以上です。はい、武田塾では全国の校舎で受験相談受け付けております。お申し込みこちらから最寄りの校舎探してみてください。そしてですね、私中森が宿題のペース管理をして生放送でその結果を読み上げるスタジオコース毎週火曜日やっております。詳細こちらからよかったら見てみてください。そして、武田塾チャンネルですね、チャンネル登録募集しております。よかったら登録をお願いします。